早稲田大学東京花火神はかり。霞誘うは八百万の定め。時はに伝え強い神楽、この熱迎える波間に揺れる。足元響くは宴の知らせ、一気に紡ぐは神はかり。風香る木島の八つの一足たどり着乗り通った。ここに確かな御事を重ね、愛縁起縁に立つあれぞ。よっははさせいは。それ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 。人の集まり3時でよ、全くに花火に例えれど、知りても集うは人の縁。一期一会の東京花火。はっ